土壌の研究から始まり開発された製品が消費者の皆様へ届くまで、その全ての技術が集約されたチョンガンジャン革新の中心 KGC 人参校舎 R&D センターへようこそ。KGC 인삼공사 R&D 센터는 과학적인 검증을 기반으로 각 분야별 유기적 협업을 통해 믿을 수 있는 혁신적인 제품 및 제형의 연구 개발이 이루어지는 정관장 모든 기술의 집약체라고 할 수 있습니다. 差別化された R&D の最先端施設で構築された技術的ネットワークとともに、アメリカ、中国など世界中の研究員と協力して研究開発と、130人以上の修士・博士の研究者による技術インフラが創出する革新的なシナジーは、国際的にもその優れた成果が認められており、グローバルな健康トレンドをリードしています。 KGC 인삼공사 R&D 센터는 과학적인 데이터를 기반으로 한 분석과 검증을 통해서 홍삼을 비롯한 신소재 효능과 안전성 연구 등을 통해 고객의 니즈를 반영한 신제품을 개발하고 있습니다. 例えば成分分析および原料の標準化と安全性検査、効能および安全性の評価、製品開発から生産まで一連の研究が R&D センター内で行われると、その後は製造、原料、ブランド、マーケティング、営業などの各部門と協力し、チョンガンジャンの信頼できる革新的な製品が消費者に届けられるのです。チョンガンジャンのすべての製品が守り続けてきた厳格な基準、その基準の裏側には技術への信頼と尽きることのない情熱がありました。人類の健康的な進歩のために R&D 技術で共に成長するグローバルトップレベルの総合健康企業を目指します。